電車でも優先席っていうのがあって、うん、じゃあ早い者勝ちかって言ったらそうじゃないわけじゃん、うんうんうん、誰か必要とする人が来たら譲るということが優先っていうことなわけなんだから、うんうん、わがままだって書かれるから、うん、なんかもう聞きづらいよね。皆さんこんにちは、現代のもののけ姫ことまこです。今日は、さしみちゃんと一緒にさしみちゃんと一緒に、我々炎上グループ炎上ギャルたち最近炎上グループになってるので、こうやって笑いながら言うとまた怒られる楽しみますね、ちょでもなんか本当、でもそのなんかね、まあ一番は最近はエレベーター問題でお互いが、さしみちゃんのあれは TikTok でまあ、すごい、いろいろ言われて、私は私で、まあ、ツイッターでも、からまたその後に取材を受けて、その記事がヤフーとかにこう転載とかにね、なって載った時に、またよりいろんなコメントがたくさんあったので、まあ、普段、まあ、やっぱりこうオブラートに包みながら私たちも言っている部分もあるし、まあ、こっちからだけの発信でさ話してることもあるけど、まあ、でもそういう時だってあっていいじゃないかと私は思うので、まあ、今回一応タイプの違う車椅子ユーザーとして、あとこう生きてる場所というかね、都会で生きてる人生息地が田舎で生きてる人の違いとかも含めて、まあ、今回のエレベーター問題とか、あとこういうのもやっぱいろいろあるよねっていうのをちょっと、はい、まあ、本当に愚痴になるから、うん、でも聞いてほしい、知ってほしいなというふうに思います、うん、はい、遠慮なく言っていこうと思います。はい、さしみちゃんのエレベーター問題、うん、どんなことがあったのかっていうのを教えてもらっていいですか。はい、ざっくりなんですけど、 TikTok でエレベーターに私が乗ろうとしてたら、うんうんうん、まあ普通に明治神宮前ってめちゃくちゃいつも混んでて、うん、もうやばいんですよ。だいたい 3,40 分絶対待つことが多かった、最短20分みたいな、なんでわざわざ違う駅から行くくらいなんですけど、うんうんうん、ちょっとその時は平日だったし、うん、行けるかなと思って、たまたま Vlog を回してたんで、うんうんうん、友達が後ろからこうやってカメラを持ってくれてて、だいたいいつも一人なんで、うん、その場面が撮れてることってないんですけど、うんうん、ちょうど閉まりそうな時に人が乗り込んでる途中から私がエレベーター前に到着して、うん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 、で、まあ、中に乗ってる人と目が合ってるんだけど、うん、まして閉まっちゃったっていうのがありました、うん、で、あれって地上に出るまで2回エレベーターを乗り継がなくちゃいけないんだけど、2回ともそれがあって、2回目は超たまたま電動車椅子のおじさんが前にいたんですよ、うん、ああ、みんなみたいな、そう、あれめっちゃ偶然で、よりやらせっぽくなっちゃったんだけど、うん、でも本当にリアルで、うん、でもたまたま車椅子が2台いるのに、うん、健常者っぽい人が満帆になって2回くらい見送ったかなっていうのを上げて、うん、で、まあ、たまたま撮れたからいい素材だなと思ってそれを TikTok に切り取ってあげたら、普通に順番だろうっていうコメントとか、なんか偉そうとか、平等にするんだったら待つのも平等だっていうコメントに溢れ返ってしまったというのが私のあれです。エスカレーターは他にはあるってことだよね。あ、でも地下6階とかなんですけど、うんうん、メトロの副都心線で、うん、あのエレベーターの隣に普通にエスカレーターがあるから、うん、あ、なるほどね絶対そっち行った方が早いんですよ、うん、行ける場合は、うんうんうん、でもし私が歩けたらもう 100% そっち行くくらい、うん、そのわざわざエスカレーター探して行ってくれっていうんだと違うけど、うんうん、まあ、真横にあったし、うん、でなんならそのホームから改札まではエレベーター使って、うん、そこから地上までのエレベーターが並んでったら、うん、さっきまでエレベーターで一緒だった人がエスカレーターで行くんですよ、うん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 、行けんじゃんみたいな混んでたらそっち行くんだって思うと、うん、やっぱすごく切ないというか、まあ、ムカつくって言ったらだけど、うん、なんかだったら最初からって言いたくなっちゃうなっていう感じ、うん、そうだねそれがだから順番だろっていうのは、でも私もまあ分かんなくなくはない。着いた人が先に乗るみたいなのはまあ順番というものであるのかもしれないけど、うんうん、でも一応そのエレベーターにはさ、よくデパートにあるザ優先ですみたいな、専用ですっていう書き方じゃなくて、駅とかはまあ1台とかしかないじゃん、1機か1機とかしかない中で、
車椅子とかベビーカーとかの方々が優先に乗れるようにお願いしますみたいな張り紙って、うん、多分ほぼ必ず今だとあると思うんだよ、ね、100%ありますね。なんかそこを考えた時に、まあ、確かに順番も分かるし、うん、皆さんが言ってることも私はまあ分かるなと思うんだけど、うん、でも仮にじゃあ電車でも優先席っていうのがあって、うん、じゃあ早い者勝ちかって言ったらそうじゃないわけじゃん、うんうんうん、必要としない時は別に乗っててもいいと思うけど、うんうん、誰か必要とする人が来たら譲るということが優先っていうことなわけなんだから、うんうん、そこはさ自分の後ろに車椅子の人がいたら、うん、ベビーカーの人がいたら先にどうぞってするのが私は優先っていう意味なんじゃないって思うわけよ、うん、逆にそれが優先ってことに当てはまらないからそうだから順番だよっていうのは、まあ、それはわかるんだけど、エスカレーター、エレベーター、階段って3択あるうちの、うん、まあ私たちは1個しか不可能なわけで、まあ私は歩けるって言っても車椅子を取り残して1人で行くわけにはいかないし、うん、絶対持ち上げられないし、うん、どれでも一応使える状態って人がいる中でその1択を奪っちゃうっていうのは、うん、もしそれが平等なんだったらエスカレーターもエレベーターも車椅子で乗れるようになってたら全然それは同じだと思うんですけど、そう、ね、こういうふうに問題提起してさ、いろんな人たちのこういう意見を賛否聞きながら過ごしてる中で、うんうん、怖いんだけど、でも言わないのも違うなって私は思うし、うんうんうん、でも当事者の人からもさ、なんか言わないでくださいって言われるんだよね、うんうん、あなたみたいにみんながわがままだと思われるので困りますみたいな。そう、私一番ムカつくのがムカつくって言っちゃったけど、車椅子の人がわがままって思われたくないから、うん、わざわざ私のツイートとかを引立して、うん、私はエレベーターで待ってる間、うんうん、ベビーカーの赤ちゃんとニコニコお話しするのが大好き、音符こんなことは思わないみたいな謎の音符もちろん私だってその赤ちゃんとねコミュニケーションして気長に待てる時もあるけど、うんうん、そうそうそればっかじゃないから、そういうことだから毎日毎日さまだ待ってるわとかっていうわけじゃなくて、まあね、スムーズにそれは乗れる時もあるし、そうそうそう、混んでる時でも時間に余裕がある時があったりして待ってる時とかもあるけど、やっぱみんながそうじゃないわけじゃん、人生生きててさ、うんうん、そういう時ばっかじゃない、そういう時ばっかじゃないし、トイレ問題のこともプラスして、うんうんうん、トイレ感覚が私はないから、うんうん、そのおしっこうんち溜まったっていう感覚もないし、自分で出すこともできなければ止めることもできないのね、うんうん、でその時はご飯を食べた後でお腹をさ下した時のピーピーちーちゃんみたいな、うん、あの感じはなんとなく、うん、なんか最近ちょっと分かってくるようになったの、なんか 100% じゃないけどなんかゾワゾワするというか、うんうん、冷や汗がちょっと腰回りかいてるなとか、それがキャッチできてトイレに行ければうち漏らすってことがなくなるようにはなってきたのね、うん、でも我慢はできないわけよ、うんうん、インターバルがどれだけあるかがわからないんだけど、ね、だからそれが先に行ってこいよとかさ、うん、違うないのないのよ、入れるトイレがあったか思ったそのツイッターの時とかはその地図を調べてさこうだこうだって言ってた人が言ってたけど、うん、土地勘はそんなにまずないし、うん、そのないからこそ一回あそこのトイレ行ったことあるなっていうところに確実なとこ行くよね、そう行くじゃん、そうだからそこしか分からなかったから、その時は一回しかね私は分からなかったから一回に行こうっていう思いで行ってたわけよ、うん、私は結構確かに助けをさ言えるタイプの人ではいるけど、そうですよね、思いました、どちらかといえば、でも言えなくないですか、なんか言えないよ、友達いたのになんで友達は声かけなかったのって、一番気まずい、それが一番気まずい、ずいあれ、友達にそれを任すのもまた違うじゃん、なんかそれをしない友達がどうこうって言ってたけどさ、いや違うじゃん、気持ちはさ一緒だよって言って、しかもそれが何人声かける、一人降りればそのスペースが空くわけじゃないし、うんうん、車椅子の幅によってはさ2人なのか3人なのか4人なのか降りていただかなきゃいけないのにさ、うんうん、すいませんって降りてくださいっては言えないよなってすごい思う、私は言いますよっていう人もいたよ、車椅子の人にもさいたし、その普通のコメントの中にもいたし、私だったら言いますみたいな、本当にそうってその場面になってみて、周りの視線すごいぜって思うんだよ、ね、なんか言わない方が悪い
っていうわけでもないし、うんうん、気づかない方が悪いって 100% 言うのもまた違うと思うけど、うんうん、でも言えない空気を作ってるのもあるんだよっていうのもあるしさ、うんうん、声かけて断られた経験が多分みんなあると思ってて、うんうん、すいませんちょっと乗ってもいいですかって言ったら下打ちされて閉められたとかまあもちろん無視されて閉められたみたいな経験がもうあるから、うん、今回ちょっとリスク取ってまで言わなくていいかってやっぱり怖くなっちゃう、ひよっちゃうから言わない方が悪いっていうのは違うよな。でもそうするとね、またさ、もうホコタテよ、完全にホコタテなんだけどさそう、マジそう、あのこっちっていうか、まあ、健常者側と言おう、健常者側の人たちが、うん、いや、声をかけたことがあるんだけどって、そう、車椅子になってね、あの嫌な対応されて、そう、嫌な対応されてもう声かけたくなくなりましたって言うんだけど、うん、いや、それはまあ人それぞれだって言ってしまったらさ、こっちサイドの話はそうなるんだけどさ、そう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 、まあでもそれは人それぞれだし、やっぱそういう対応の人もいるから、うん、まあだからまあこっちの意見もばっかりね、こうやって言っててあれだけど、うん、まあね、人それぞれだから声かけてほしいなって、そんなこと思わず声かけてほしいなってすごい思うし、うん、声かけないで普通にさっと降りていただいて、うん、エレベーターの場合はね、そうそう、で声かけはまあまあそうですね、うん、だから、そう、だからそれがどっちも嫌だ嫌だなんだかんだってなると結局だからそれが機械になるわけじゃん、うんうんうん、でシステムになって声をかけなくてもやるシステムみたいなさ、うんうん、ピッてしたら入れますとか、うんうんうん、もうそういう証明がないとできませんとかっていう風になるんだろうなって思うけど、今回もベビーカーの人たちがさ、あ、分かります分かりますって多分すごい言ってくれて、うんうん、最近ワンちゃんカーも多いじゃん。多いですね。多いよね、多いよね、うん、天王寺とかの方に行くとすごいいたなっていうのが思うんだけど、そうですね、私も車椅子に連結させてほしいと思ってだからなんかそれで並んでた時とかがあって、初め赤ちゃんかなみたいな、ベビーカーかなって、私はパッと見分かんなくてね、あれ隠れてると分かんないですよね。そうそう、だからで順番、うん、順番順番って思ったら、よく見たら、うん、ワンちゃんって思ってワンちゃんかー、そうかそうかみたいな、うん、それを使うことに否定してるわけじゃないよ、ただそういう人が、ね、そういう人たちも、うん、なんてね、そういうアイテムも増えてきて、うん、その人たちがまたこうそのエレベーターを使うという割合に入ってくるとさ、うんうん、ますます大変になりますよっていう話なので、それが今度さ、エレベーター歩ける人は、まあ、乗らないでくださいなんて今言ってないけど、なんかエスカレーターとか、エスカレーターとか階段の方をもし優先でか使ってくれたら嬉しいなって言ってるのに、今度さ、私は内部紹介、いや、マジそれ、そんなこと言ってないじゃんって。マジそれ、てかちゃんとなんか、いや、だからツイッターのね、文字だけだと確かにそうなるけど、でもどう考えてもさ、読んだらそう伝わりませんって思うし、その後に出した YouTube もね、ちゃんとそうやって言ってるんだけど、うん、結局最後まで見ないし、うんうん、ネットニュースもそうやって書いてないのに、うんうん、最後まで読まないから、歩ける人ってくくってほしくないです。そうそう、でもそういう人のためにヘルプマークっていうものがあって、ヘルプマークで、あれってよくも悪くもどこでももらえるから、うんうんうん、あれをなぜエレベーター乗る一時的な時だけでも、うん、ペロってバッグからこう出していたら、肩身が狭いって本人も思わなくて済むし、うん、周りの人もなんでこの人歩けるのに乗ってるのっていう目線もなくなるから、うんうん、お互いにとって幸せ、ヘルプマークでコミュニケーションを取ることってそんなにマイナスがないのに、うん、あれを持つことも選択せず、うん、優先して乗りたいですっていうのは違うんじゃないのって思っちゃって、うん、必須なんだったらマジですぐもらえるのかもらえればいいし、そのたったもらうって手間もせずに、自分も内部障害だから気づかれずにとかって、うん、わざわざ攻撃的に書くのは違うんじゃないの、うん、って思ってて、内部障害とかちょっと膝が痛い人とかを全員集めても、あんなには並ばない並ばないし、途中までエレベーターで途中から階段で行く人とかめちゃくちゃいるからもうそういうのを見てるからこっちは発信してるのに、うん、やっぱあの YouTube だけ切り取って最後まで見ずに、うん、私の TikTok もちゃんとヘルプマークにも触れてるのに、うん、そこにはうわーってわがままだって書かれるから、うん、なんかもう書きづらいよね。もう長年の車椅子ユーザーさん、主導の私タイプの方の車椅子ユーザーさんは、う
うん、エスカレーター乗っちゃうっていう人がすごい多い。ね、あれめっちゃ後ろにいる人怖そうじゃないですか。でも、まあ、海外は、うん、乗っていいの、乗っていいのエスカレーター。てか別に日本もダメっては言われてないんだって。なんか法律上とかさ、ルール上ダメってなってないし、うん、エスカレーターをよく見るとエスカレーター自体には書いてないのが多い、書いてあるのもあるかもしれない、うん、ベビーカーのマークはあるけど車椅子マークが書いてあることがないんだよね。ダメって、うん、そう、だから昔から車椅子屋さんになってる人たちは、うんうん、あのリハビリの練習とかでやってた時あるんだって、エスカレーターの乗り方とか、捕まってってこと。そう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 、そう、そうなんですね。でもなんかこう事故とか転倒とかがあってから、なんかなんとなくダメっていうこのあれがあったり、うんうんうん、だからデパートとかもう3回くらいはエスカレーターで行っちゃいますっていう人とか結構多くて、いやでもそう、行けたら行きますよね。行けたら行きたいけど怖いじゃん。怖いですね。まあそれをするためにやっぱ練習をさしなきゃいけないと思うけど、ね、でもだからそういう手段を使わないと、ね、やっぱそれくらいやっぱエレベーターって日常的に待つものだっていうのが、うんうん、みんなの車椅子生産の中で当たり前になってて、うんうん、一個一個の移動でさえめちゃくちゃ時間かかるわけじゃん。本当にあのマップに出てくるやつの4倍かかりますよね、大体。うん、めっちゃかかる。4倍出てたらいいんじゃないかくらい。私ね、だからその電車の乗り問題もそうだけど、うん、今ね、少しずつスロープなくてもみたいな感じのところも若干は増えてきたけど、うんうん、都会っ子とまあこの田舎っ子の違いがあると思うんだけどさ、うん、まあ一番は多分メジャーなのは山手線で、うんうん、あのピンク色のところがありますってなるじゃん。でも追いからしてみたらね、ないか、乗り場がそうであっても、うんうん、降り場の駅がそうでない場合があるわけじゃん、うんうん、まだ全然ありますね。でしょ、着いたら隙間ゴンベラで。そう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 。だから結局そうなった場合、行きは大丈夫だったとしても降りを手配しなきゃいけないから、うん、結局スタートそうなっちゃうんだよね。そう、結局頼まないと。そう、結局頼まないとダメで、でそれも、まあ、今日もさ、品川から錦糸町までの、乗り換えで15分くらい待ったかな、20分くらい待ったかな。あ、頼んだんですか。一本見送られてその後にっていうのがあったから。でも一本だといい方だって思ってしまいません、もはや。まあそうだね、乗る駅と目的駅にもよると思うけど、うん、新宿とか渋谷、東京駅とかはめっちゃ、まあ、新宿が一番待つかな、そのイメージ。新宿はもう JR の新宿使わないんですもん。本当に、いや怖いよ、キモいとか30分以上待つ時なんかあるもんね。あるあるある。だからそういうのをやっぱ見越して前から行動しなきゃいけないし、でもじゃあって走れるわけじゃないから急げないし、めっちゃもどかしいですよね。そう、だから一つ一つの一個一個の時間がかかるのに、そのエレベーターも待たなきゃいけないってなったら、うん、あの時間っていう部分では平等ではないなと思うわけよ。全然平等じゃない。使える時間がね。でよくそのコメント欄とか見てて思うのは、うん、一般的に健常者って呼ばれてる人たちと、うん、私らも普通に働いて、うん、てめえで飯食わなきゃいけないわけじゃないですか。うん、そこは平等なのに、うん、そういう移動交通弱者って多分カテゴライズされるんだけど、うん、交通弱者ってだけでそこがもう一気に平等じゃなくなって、うん、でも普通の人と同じくらい働かなくちゃいけないし、時間も車椅子だからって遅れますって言いたくないじゃないですか。そうそうそう、だから超早く出てもエレベーターがめっちゃ並んでて待たされて乗れなかったりとか。いやそうだよね。そう、でもそれがコメント欄とかだとあんまり伝わってない。うん、遊びに行くんだったらずらせよとか、うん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 、ピーク時に乗らないかな、うんうん、私はとか、うん、誰私はってあんたマジ誰みたいな。いやほんとそうだよね。でも、まあ、そうなると障害者年金もらってるだろうとか言われ始めるんだよ結局。私見ててもらってんだっけ。一応いただいてますけど、え、でも結構車椅子のメンテとか病院内で普通に消えません？そうだよ、この前さ、車輪をね、前輪を変えたの、錆びちゃってたから、うんうんうん、もうだってどうしても錆びるじゃん、生きてたらというかさ、普通の子ですもんね、ほぼ。そうそうそう、生きてたら錆びるし、そのままにもしておけないけど、いつさ、ぐにゃってなって走れなくなっちゃうかわからないから、うんうん、って思って、
交換したら、8万くらいだったんで、2つで1個4万円で、いやー高い。いやでもそういうの全然ありますよね。そうとかね、だから、まあ、確かに使える補助とかもあるけど、じゃあってでも自分で出る分だってあるわけだし、うんうん、車椅子だって一生もんじゃないかな、うん、買い替えなきゃいけないしとかね、病院に私はかかってるから薬代とかもあるし、うんうん、障害者割引とかもあるけど、それって、うんうん、ディズニーランドとか USJ とかさ、全部乗れるわけじゃないから、そうそう、乗れない、乗りたくても乗れないアトラクションがたくさんあるのを、うん、あっちもさ全部利用をねさせることができないから、それは全額取るのも違うわけじゃん。そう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 、だってそういう意味があるっていうことがあるわけでさ、うん、あと収入が全体より低いっていうのがあったりとか、そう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 、年収300万超えてる人が障害者の中で日本で 2% なんですって。まあいろいろ状態があるからさ、ヘルパーさんつけなきゃいけないっていう人はヘルパーさん代があるしね、うんうん、で重度とかの人たちはさ、うんうん、稼いじゃうとヘルパーさん代はもう出せませんよって、補助出ませんよってなるんだよね。だから市町村は、そう、国なんだっけかな、だから実費で払わなきゃいけないってなるんだけど、実費ってなったら毎月だってさ5万結構な額続けてる、うん、一日中ヘルパーさんいる人とかね、うんうんうん、わ実費なんか無理じゃんって、うん、だから結局収入が得れない状態、うん、あ収入を抑えるしかないってことなんだ。そう、毎月5万くらいしかダメなんだけど、なんかそんくらいレベルなんだよ本当に。そう、障害者年金プラス、うん、なんか本当にほぼないくらい。え、でもそしたら手取り、まあ、丸10ちょいとかじゃないですか、そんなこと言ったら。そうだよ、だからそれで生きてくださいっていう感じ。だから自分じゃなく誰かの扶養で生きるとか、うそういう人もいるの。働きたくてもそれドーンと超えればいいけど、うん、そんなの無理だから結局働けないですっていう感じになっちゃうっていう人とかもいるし、うんうん、だからそういう部分でさ、だ障害者年金があるからとかさ、うん、とかじゃなくて、やっぱり自分らで稼いでいかなきゃいけない人は稼いでいかなきゃいけないわけで、うんうん、でやっぱり全体的な障害がある人の割合とか車椅子人の割合でやっぱりお金がなくて大変な生活を送っている方々がもしかしたら多いかもしれないけど、多分私とか刺身ちゃんは、うん、裕福に過ごしてる方なんだと思うんだよ。ね、うん、もうそれはもういろんな投稿を見てみたりしたらさ、ブランド、めっちゃブランド物買ってるしねって。でもそれだってさ、いやでもめっちゃ働いてるから。あ、そう、働いてるから。トリプルワークですよ今。あ、そうなの。そう、まあ、前です。1日 3,4 時間くらい寝てないアピールですけど。いやいやいや、そうよ、だっておいだって休みないアピールするけど、休みなんかないから。体調悪くても休めないし、そう、うん、かといってじゃあって私は居酒屋バイトの兼用できるかって言ったらできないし、やれる仕事っていうのが絶対ほぼ決まってくる、うん、でもその中で、うん、じゃあどうやったら収入見ますかって考えて、うんうん、パソコン技術をどう上げるかとかさ、うんうん、そういうのはもう自分たちの努力でなってるものだから、うん、それはさ、ああだこうだ言われる筋合いは正直ないのかなって思うし、うんうん、だから文句言っちゃダメっていうわけじゃないしさ、うん、そう考えた時に、だからさっきみたいにさ、時間もみんなと同じ時間で過ごしていく、うん、なんか激混みの時に通勤する人もたくさんいるしさ、本当通勤ラッシュの時に通勤してる人はすごいと思うよ。何回自殺しようと思ったかって。時間もめっちゃ多いし、ちょうど高さがくれましてジャストじゃないですか、うん、でそのまま出されたこともあって。